いびきは危険信号を睡眠時無呼吸症候群の意外な原因。睡眠時無呼吸症候群は肥満だけでなく、気道の形や筋肉の衰えが原因で起こることも CPAP 治療で改善する人が多いけれど、慣れるまで違和感を感じることもあるらしい。治療を続けることで、日中の眠気が軽減し、いびきも減る。中にはマウスピースや横向き寝で改善したケースも、早めの検査が重要で、いびきアプリで簡易チェックも可能。CPAP のランニングコストを考えると高額だけど、健康のためには必要な投資かも。自分は大丈夫と思わず、いびきや眠気が気になるなら受診を。